皆さんこんにちは、三木新平です。お元気ですか？今日もね、さっきまで株を見てましたよ。なんだかんだね、習慣になってきてますね。今日はね、ちょっとすごく思ったのはね、朝にね、畑に出てね、ちょっと畑の、野菜とかね、なんか育ててるものをね、ちょっと見るんですけど、で、いつもね、そろそろね、こう収穫かなとか、これはもうちょっと少しね、育てた方がいいかなとかね、これはちょっとタイミング遅すぎたかなみたいな、そういうことをね、庭先でね、こう感じるんですよ。暑い中ね、なんかちょっと見て回ったりするんですけど、株もね、なんかそういう感じにしていきたいなってすごい思うんですよね。日本語だとね、株って言いますけどね、英語だとこうストックとか言いますけど、日本語の株ってね、植物の株なんですよね。自分が植えたその株がね、どういう風に育っていくのかなとかね、なんかそういう気持ちでね、この株って名前になったんじゃないのかなと思うんですよ。で、伸びすぎたかなとか、ちょっとこれはまだまだだなとかね、どのタイミングでちょっと切るのかなとかね、なんか似てるなと思いますよね。朝にね、まずその畑を見ることでね、その畑を見たその気持ちのままでこう株をやれるんで、これはいいのかななんてね、そういうふうに思ってるんですよ。畑とか見てると、こうすごくね、自信もらえるんですよね。基本的に、成長するじゃないですか。植物とかってそういうのは、広がってこう伸びていくのが普通なんだなってね、そういう風にね思えるんですよ。もちろんね、ちょっとね、土地が痩せてたりとかね、育ちにくいところとかもねあると思うんですけど、でもまあ基本的にはこういう風に広がっていくんだろうなみたいなね、なんかそういう風に植物って雑草でもね、すごい力強くねこう広がっていきますよね。で、そういう植物を見ていると、その周りにね、小さい虫とか、ちょっと裏の方にダンゴムシいたりとかね、なんか、それに植物の周りのそういう虫もそうですけど、その花の周りでね、こう蜂とかね、飛んでたりとかしてね、そういう風にその昆虫とか、こう動物とかね、バッタとかね、そういうのもね、こう周りにね、こうどんどん増えてくるんですよ。で、その周りにまた人間とかもまたいるわけじゃないですか。その植物を育てたりとかね。ってことは、その株っていうのが人間のその経済活動とか、その広がりとかをまあ表現してるわけだから、植物を見て、動物を見て、昆虫の広がりとかを見て、で、それを人間がいるのを見てっていうのを見てると、基本的にはこういう風に、どんどん広がっていくのが普通なんだろうなみたいなね。そういう自信をね、こう畑を見てると、こう自信をもらえるっていうかね、なんかすごくね、ポジティブな気持ちになるんですよね。でね、株とかをね、植物とかね、なんかそういうのを見ててね、まあ最近思うようなことなんですけど、例えば自分がある方向にこう進みたいって思うじゃないですか。で、そっちにね、こう行こうとするんだけど、でもなんかうまくいかないとかね。で、周りを見てると他の人は、なんか無理なくね、進んでるようにも見えるようなことでも、でも自分がやるのは、なんか難しいな、みたいなね。どうしてもうまくできないみたいな。そういうことはありますよね。で、それにもね、一生懸命挑戦したりしてね、それを生きがいに感じて生きていくっていうのもそれをね、生きがいに感じて生きていくっていうのも、一つ大事な生き方だなと思うし、それもそれでいいなとも思うんですけど、でもまあ大体の人は、こっち側に自分が行くのは難しいんだなっていうのを、まあ理解してきますよね。で、そこで、こっちには行けないならと思って、そこからこう反転するというか、そこからこの方向を変えるっていうことをしていくじゃないですか。こっちにはもう行けないんだから、じゃあこっち行ってみようっていうことですね。で、そういう時に、すごくね、人って力が出るんじゃないかなって、そういうふうに思うんですよ。
例えばそのジャンプをね、地面を蹴ってジャンプするときにね、地面がとても硬いからこそ、ここからは下には行けないんだなっていう、そういう硬さがあるからこそ、高くね、上の方に飛べる、上向きにね、こう移動ができるっていうね、なんか似てるなと思うんですよね。なのでね、もうこっちには行けないんだなみたいなことをね、力いっぱいね、何度も何度もやって確認をする。なんかその確認がね、できたらできただけね、すごく土台って固まるんじゃないかなみたいな気持ちがね、すごいするんですよね。よくね、こっちに行けなかったなみたいな、そういうのをこうトラウマとか失敗とかね、そういう風に考えてしまったりもするじゃないですか。なんでこっち行きたいのに、なんで行けないんだろう、みんなスイスイ行ってるのに悔しいなとかね。でもそれはそれですごく大事なことなんじゃないかなとかね、そういうのをねすごく感じるんですよ。その土台が硬ければ硬いほど、そっちに行けない力が強ければ強いほど、じゃあ別の方向に伸びたらいいんだなみたいな、そういう風に考えるとこう空気がねなんか楽になる、ポジティブに考えられるってね、そういう風に僕は思うんですよね。もちろんね、その余裕があるところでスイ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 ねなんか伸びていくっていうのもね素敵なことだなと思うんですけど、でも余裕がない硬いところでその圧力がね高まるというかね、そういうところからこう解放されていく瞬間っていうのは、それはそれでねこうとても素敵なことなんじゃないかなって、そういう風に感じますよね。たまにねアスファルトのすごく硬いその割れ目とかに、そういうめちゃくちゃ硬いところに、その隙間にアリがね巣を作ってる時ってあるじゃないですか。こんな硬いところのこんな隙間にわざわざね巣を作んなくてもいいんじゃないとかね、前思ってたんですけど、ちょっとね調べてみたら、ああいうその周りがガチガチに硬いところにちょっとひびが入ってるようなとこって、ものすごくねその土台が安定してるらしいんですよね。だからそのアリからしたらすごくねこう巣を作りやすくて、例えばアスファルトの裏側に入り込めばね、その雨とかもね入ってきづらいし、その風とかね、そういうものでね巣がねこう削られていかないっていうか、結構安定してるらしいんですよ。そんな理由でねアスファルトとかね、例えば縁石の周りとかね、そういうとこにね巣を作るらしいんですよね。やっぱりねそういう風に硬いっていうのは、どうしてもそっち側には行けない、雨からしたらそうですよね、どうしてもそっちに行けないとかね、そういう意味ではその硬さって安定とか土台なんで、なのでねその自分が例えば苦手なことであってもこうそっちには行けない、もうそっちはもう川が流れてるからもうそっちには逃げれないよみたいな、排水の陣じゃないですけどね、そういう硬いもうそっちに行けないっていう、そういう背中があるからこそ、じゃあ前の方に行った方がいいのかなみたいな、そこでその自然と力が出るっていうか、ちょうどね水泳やっててねこうプール泳いでて、プールの端っこまで行った時に、そこでその足でね端っこをこう蹴ってねこうターンするよね、そういう推進力が、そういうのがねそこにはあるんじゃないかななんて、なんかそういうふうに思いますよね。僕はねたまにやるんですけど、昔ねできなかったこと、そういうのをねあえてねたまにこうやりに行ったりするんですよ。例えばそのビリヤードとかテニスとか、昔なんかねちょっとね一生懸命やったんですけどなんかできなかったなみたいな、なんかそういうのがあるんですよ。でそういうのをねあえてねたまにやるんですよね。今だったらね、今だったらなんかこうできるようになってるんじゃないかなとかね、そんなそんな気持ちでねやってみたりもするんですけど、うまくいかないですよね、もちろんやってないんでねそれでたまにね、うまくいく時もたまにあるんですけど、でも大抵ね当時のねなんか心理状態とかね、でもちょっとなんかちょっとうまくいかないなみたいなね、そういう気持ちにこうなっていってね、でこんなもんですねって言って、やめて帰ってくるんですけど、でもね今思えば
そういううまくいかなかったからこそ、じゃあ違うことやってみようかなと思って、今自分がやってることがあるというかね、そっちの方向に行くんだから、だからそのできないっていうことを、こう、ただただ、やっぱできないんだな、みたいな感じに、体験しに行くっていうかね、久しぶりに。なんかそういう付き合い方も、まあ別に悪いことじゃないんじゃないかなって、そういうふうに思ってるんですよね。そういうことをね、こうやると、できなかったことをね、もう一回やってみたりして、やっぱできなかったなとかね、そういうことをやると、イライラしたりね、なんやとか思ったりもするんですけど、それに比べたら、今自分がやっていることは、なんて簡単なんだろうってね、いっつも思うんですよね。こんな難しいことを僕はやらなくてよくて、今やってることはなんて簡単なんだろうみたいな。そうするとね、なんかね、今やってることがめちゃくちゃこう、楽に感じてね、なんかこっち来てよかったな、みたいなね、なんか、そういう風にも思えたりするっていうかね。ね、皆さんどうですかね。なんか苦手だなとか、これ好きだなとか、そういうものってどういう風なこう付き合い方してますかね。やっぱね、その一つ一つにね、自分が興味を示すっていうのは理由があるかなと思うんですよね。その一つ一つとね、こう、向き合っていってね、これにはこういう風に付き合うとかね、これはもう諦めてもいいかなとかね、そういうことをしていくのがね、大事なんじゃないかなってね、そんな風なことを思いますね。これって畑とかね、そういうのもそうですし、株もね、なんか似てるんじゃないかなって、そんな風にちょっと思いましたね。今日はね、そんな話でした。最後まで聞いてくれてありがとうございました。ちょっとね、真ん中にね、日本語と英語をね、載せてみようかなと思ってね、ちょっとレイアウト変えてみたりしてみました。見やすくなってると嬉しいですね。はい。最後まで聞いてくれてありがとうございました。ではまた。